ここで、はい、今ちょっと終わったんでね、震災ガス場ちょっと歩いてみようか。12月16日の現状はどうでございますかね。さあ歩いてみましょう。16日の震災祭、今まで随分何回も歩いたけどちょっとやっぱ多いな今日は。そうでもないかそうでもないな。まあこんなんやからもうその辺でやめとこうか。次の次まででやめていきましょうか。まあ、ここはエクスプレス、これはたまに来るんだけどね。美少館ね、知らんね。あ、天元ね。天元さんもたまにね、袋買いに来るんだよ。あれ、どこだ、天元さんどこだったっけ。天元さんって見当たらんかね。丸田さんね、丸田さん一回来たんだけどね、なんか今行くやったな、あの対応が。ほんでやめたんだけどね。問屋さんがあの問屋さんな。文芸の代理店、小屋さんやったかな、小屋さん。もうこれぐらいでできんねんな、小屋さんとこ。だいぶ賑やかでございます。福島屋さん。ここドラッグに人が入ってるぞ、珍しく。広かったんやけど、一時ね、ドラゴン誰も入ってなかったんでね。まあ人も少なかったせいもあるんだけど、これ初めてできたってことやな、これ。まだ行くか、もうちょっと歩いてみようか。はい。あ、下島さんね、ここもたまに来るんだけどね。ここもなんか、ビニール袋かなんかいろいろね、買いに来るんやけど。え、これは、マスクじゃなかったやろ、マスクはもうね。うわ、下地屋さんすごいね、これ。申し訳いっぱいですわ。ここライフさん一回入ったことあるんだけど、ここね。ここ一回取材したんやけどね。あ、サンドラッグさん。うわ、サンドラッグさん、人の入ってきてんの。こんなことあんねん、やっぱり。ほら、サンドラッグさん入ってないの、誰も入ってない。小さい橋どうしましょうか。この辺でやめていきましょうか。これ旧法通りだったっけ。こっちの右側で御堂筋やけどね。御堂筋やこれ。そうね、旧法通り見てくださいよ。これ今全部ね、あのこれなんちゅうのアーケード全部取られて、こんなおかしいんだってね。これ歩いてみようか。
ああ、マユさん行ったことない。マユさん行ってみようか、今日。どうやろうかね、マユさん。一号館。いるし、わかんな。コミュニケーションセンター。こっちが本館かよね。これ万有さんの本館。わ、すごいの建てんな。さあ、ならこれちょっと歩いてどうしましょうか。前屋さん行ってみようか。